さあ、ということで、先手番多いね、これ。先手番成り打ちしなくちゃいけないからな。ちょっと嫌なんですよね。さあ、相手の方が、夜明けと。さあ、ミラーマッチ。初手は、まあ、これでいきますか。あ、ぜひね、奥脇さん、参考になるところがあれば幸いです。さあ、相手雫、来まして。まあ、現逸かな。色、見てから。あー、そうなるか。まあ、でも現逸でいいかな。現逸打っといて。まあ、一種類目なんで、アルカードぐらい、打点出していくと。で、B3、右上 X から、雫コンボ、現逸コンボ。アルメン、そこはちょっときついね。さあ、ゲイボ来ましたが、ねじり合いになるな。お、ちょっと色が終わってんな。いや、色きついね。まあね、これいくしかねえか。アルメンそこはね、もう繋いでくる説あるんだよな、これ。E の6で。さすがにそこまで盤面崩さないか。まあでも、いずれにしても、それでも強いんですけど、これ後々ね、B の位置があるんで。で、どうなるか。いやー、ちょっと色がダメだな、今回。全然ダメですわ。いや、じゃあこういくしかねえか。いや、さすがにここまで寄っちゃうとっていう。これはね、まだ A の位置は、自分が、あー、でもそうか、そこで埋めてくんのか。いやー、ちょっとやべえな。待たせたな。まあ一回こっち入っとくか。ただ角からな。おっと、しかし相手が総次郎コンボね、強いんで警戒して取ってきましたよと。これちょっとオフィンフィン欲しいね。水蓮来た。まあちょっと水蓮で粘るか、これ。うん、水蓮粘りっすね。こっちも水蓮打ってって、どうなんですかっていう。ゲームでそうなる。いや、粘りてえな、これ。回復、回復、回復。ちょ、これ、お互いに回復連打かな、これ。さあ、超速。お互いに回復連打臭いっすね。ぱっと見、こっちっすね。まあ、角でもよかったかな。いや、角でよかったか。左下角でゲーム取ったかよかったか。これね、相手が C の1に打ってくる読みなんですけど、じゃあこれで改めて角か。 OK、 盤面はねこっち取ってるんで、ちょっともうこっから回復連打でいっときゃいいんじゃないっていう。先ティルっぽいな、こいつね。コンボスキル四季折々なんでね、ちょっとこれスキル持ってると回復したい時にできないという説あるんで、これ手駒ね、一応全部回復少しはね、できるんで。先ティルト打って、合戦の線をなくしまして、ニルス飛んでくるんじゃが、まあ、全然耐えていけますよと。いや、しかし相手の HP もだいぶあるね。さあ、アベリング来る。ここはアベルかな。だいたいコンボここ使うか。いや、回復来ねえ。こういう時に。最悪だわ。じゃあ、四季折は残しとくか。四季折は回復つくと、回復できるんで、ちょっと回復ついたところで、戦機解放は意味ないんで、一回ここにアベル置いといて、マジでこっから回復。相手はね、コンボスキルそんなに作れないかな。ニルスコンボと、おっと、相手も、やべ、これ、お互いに串刺し入ったよ、これ。お互いに串刺し定石になってく。オッケー、回復きた。これがマジで大事。回復打っといて。回復回復。これで次ニルスのコンボと火炎できるかな。なんか大きな回復がなければ大丈夫そうですね。まあ、最悪回復できるんで。オッケー、相手はちょっと痺れ切らせてきて殴ってきますが、まあ、これはねラブコンなんで。大体いけるでしょう。まあ、打点的にオフィンフィンか。OK、いきます。
オッケー、これは取りますか。ゲイボで取るか何で取るか、まあ、大体こうかな。で相手の F の3のキャラクターによっては C の5から行きたいんですけど、まあ多分ゲイボ置いてくるのかな。あ、睡蓮か。うん、むずいね。お、フィンフィン来ましたよと。こっち進行行こっかな。ゲイボ左上 X からまあ飛ばせられるかどうかっていう。ちょっとね、睡蓮置かれてると回復がね、一旦で結構入ってくるんで、3000とかね、場合によっては入ってくるんで、まあ一旦こっから殴っといて、さあ、宗次郎来ますが、宗次郎でここ回復と。ちょっと耐久寄りに打ってくる感じかな、これ。いや、睡蓮最速強いね。さあ、超速やっていきたいんですが、まあ、進行上の流れでもうこれいきましょう。多分こっからはもう相手回復だけ使ってくる感じかな。一旦これで殴っといて、まあ、左上にゲイボを置いてどうなるか。ゲイボでこれ打点出したいんですけど、月とね、これツイッターがね、ないんでね、これ回復で粘られてアウトかな。うん、ちょっとこれ負け臭いっすね。さあ、一応月は来ましたが、まあ、大体 C の位置かな。 C の位置回復でまあどうなるか。まあ無理やりゲイボ使ってって、あ、そっちか。あー、かなりこれ回復寄りっすね。そこまで回復寄りか。まあさすがにオフィンフィンか。オフィンフィン置いて、まあ相手 F4 からどうなるか。 F4 響きか。まあ響き強いよね。ただ流れ的に響きのコンボスキル使うと、いや、きついか。まあ、とりあえず、ぶん殴っといて。これ、相手がね、D の6から来ればワンチャンありますね。角炙りがめっちゃ刺さるんで。で、A の1の角は、まあ、確かに強いんですけど、一応、おっと、いや、それは、それで助かるな。これ、アベルぶっ刺して、いや、ここアベル決まるのでかすぎんな。さすがに。コンボね、こっちないんでね。単純にアベルの火炎が強いわ。これ4枚火炎だもんな。やってんな、これ。まあ、さすがに1万5000は飛ばせないっすね。で、耐えて、もう一発。火炎これ、合計であと2回入るんで。いや、まくったな、これ途中で。これはまくりましたわ。この串刺し強すぎでしょ。さすがに。いや、これはいいまくりだな。まあ、回復で粘ってきますが、火炎入って、あ、飛ばせられるか。いや、ちょっと怪しいね、これ。火炎入って3枚返していけるかな。よいしょと。オッケーアベルのおかげで、盤面済みを、回避していく。さあ、初手いらっしゃいませからの、相手トキワからスターティング。さあ、マロニーからいきましょうか。マロニー打ってって、自手でゲイボをサクッと使っちゃうか、まあ、それとも、どう打っていくか。で相手もね、封射するか、成り打ちするか、いろいろありますけど、まあ大体成り打ち来るかな。うん、成り打ち。ニルスか。ニルス結構強いね。まあ、現逸打って、あ、色的にそうなる？現逸1個目。まあ、現逸1個目だったら、こうやってみるか。さあ、伸ばしまして、で、右上 X 来て、
右上 X 来て、こっちマロニーコンボ使って、相手ニルスコンボ使って、でゲイボ混獲して、相手が C の6に何来るか。マロニーコンボもゲイボコンボもね、あゲイボっていうか、ああなるほどね。そこでちょっと E の6を牽制していきますよと。さあリュミ来た。これちょっと色大事だな。雫打つんですけど、まあこれなら許容か。一旦これ打っといて、ここは戦うところじゃないっすよ。で右下ね、これ来るんで、いやニルス、これツイッター来ると最大火力か、最大打点。これニルスね、コンボスキルワンチャン2回使ってくる説あるんで、右下 X と B の4っすね。でこっちもね、右下 X はゲイボ混獲できるんで、まあ立ち向かえる可能性はあるんですけど、まあ、一方的にやらせてもらって、ただ E の6に置いた時、相手もね C の6で本格できますからね。結構 HP トントンだな。相手何置いてくるかな。まあ大体ゲイボか。ゲイボ置いて C の6来て、まあ無理やり E の1で殴ってくか。ここは大体 C の6で本格っすね。これアベルがね刺さってんだよな。でスイレもね、これあんまり、おいや、なんそれ、謎の第3の選択肢来た。第3の選択肢来ましたよと。火炎800、うーん、まあこっちの方がやべえか。でこれやっときまして、まあ、ここで火炎切れるんで、まあちょっとこっからコンボラッシュですね。で相手 A の1か A の2来て、で自分がマロコン使って最後、ゲイコンかな。いや相手もゲイボか、それ強えね。ちょ、ツイッター溜まってないのが痛すぎんな。待たせたな。ティルト。まあ、ようやくツイッター来ましたが、まあ、一旦こうやって。いや、ちょっとこれ、まくられそうっすね。あ、でも結構削ったな。回復入んなければいけるかな。次、リメットで、まあ、どうなるか。コミさん、夜明けリーダーにしてから、S5 番の選択が、そうっすよね。もともとね、S5 番戦撃強いんですけど、さらに難しくなりましたよね。あ、これ次やばいか。あ、そう、もうそう、もう飛ばされそうになるっていうね。レオノーラ様に勝利を持ち帰ります。まあ、最大火力出るんですけど、これね、多分、ちょっと届かないかな。あ、いけるか。あ、よかったー。間に合いましたわ。完全にもう叩き合いでしたね。オッケー。ちゃいませんでした。わお、毒デッキ。これはちょっと中身よく分かりませんが、初手はなと。さあマロニーか、ミリア使っていきたいんですが、さあ注目の色、はい、ちょっとこれどっちもどっちも微妙だね。初手はなに対して合戦も打ちたくないですし、回復も、まあ、意味はなさないんで、まあ、ここはちょっともったいないけど、3ターンの、総次郎使っていきましょう。さあ相手はまだ、反応せず。ということはちょっと合戦使ってもよかったか。なんだあれ、特殊マナ捨ててきたのかな。さあまず最速で置いてきまして、これ結構ダメージ食らうね。5400ぐらい食らうか。それか返し罠あるかな。ちょっとここも返し罠警戒で、まあ、回復のマロにぶち込んどいて、まあ、セーフだったんですが、結果的に。まあ、一旦これやっておきますよと。アズリエルがね、これ効果アップで、今1820だったんで、いくつ食らうんだ？5460ってこと？合計で。やってんね。アズリエル1年目のキャラクターだけど、相当強いよね、未だに。さあ、ふわり来ましたが、一番下がミリアか。まあ、X から行こうかな、これは。ちょっと X から回復なんですけど、打っていって、まあ、次あたりからね、さすがにもうツイッター打ちたいかな。まあ、ふわりがね、もうツイッターでも全然コンボスキルふわり強いんで、ふわり打っていくっていう感じではあるんですが、さあ、相手が、ここどうしていくか。まあ、大体かっこいいですけどね。まあ、S キャラクター、バホメットとかいたら、D の5で、混獲してくる可能性ありますが、どうでしょうか。ブランジェッツか、そこか。それだったらね、いや、どうしよっかな。
これね、パッと見 E の3に行きたいんですけど、 E の3に行った場合は相手右上 X でブランジェット守ってこれるんだよな。いやーちょっとこうかな。まあこれはこれでね、相手 F の5とか打って、まあ、ブランジェット守ろうと思えば守れるんですけど、その場合はねこっちのコンボスキル受けることになるんで、相手のブランジェットコンボそんなに強くないんで、ここはねちょっとこっちブランジェット取りに行きたいよっていう気概を見せまして、飯野さんはね右上 X で相手のブランジェットちょっと助かっちゃうんで、こうやこれやって、まあ、こっちのコンボスキル、受けるか、まあ、ブランジェット諦めるかっていう択を、選ばせますよと。さあここはおっと、そっちのブランジェットはすごくまずいんで、いずれ取りたい。スキッカー3つ目だったらティルート、いやーふわりかな。ふわり2500出るんすよね。まあでも3つ目、いや月か、月だったら集めとくか、月だったら集めといていいかもしれないですね。さあこれでブランジェッタ取っといて、ちょっとねスキルは弱いんですけど、一旦こうやっていきますよと。で相手角からの注意するのは、ふわりコンボ使うと、あの相手のアズリエルコンボがね通ってしまうっていう、そこだけ注意していくんですけど、なるほど、そこ来るか。これダブコンなんで、もう打っていきましょうか。ブランジェッタも取れますし、まあ、アズ動線通るんですけど、まあ言ってもアタッカーいないでしょっていうね。これでもうダブコンサクッと使っちゃって大ダメージ与えまして、で相手がまあ E の3とかでね、3枚返しアズリエル使ってこようが、F の5で、使ってこようがね、これはダブコンがもう1丁あるんで、サークはね非常に強いんですけど、まあ、受け切って、ダブコンでまあ大体しばけるかな。よいしょ、 OK、 よし、負けたの私。